今日はですね、何をやっていくかってとこなんですけども、今日はね、僕の人生の中でめちゃくちゃ重要だった本5冊をご紹介したいと思います。ちょっと参考までに僕がストリングスアレンジした曲を聴いていただこうかなと思います。この5冊に関しては、買ってもいいんじゃないかなって思ってますね。はい、こんにちは。今日も弾いてますか？バートマンです。僕はですね、国内外様々なアーティストの皆さんとご一緒させてもらったり、駆け込みギターラボといってですね、ギター専用のオンラインサロンを運営しております。はい、概要欄の方からご覧ください。今日はですね、何をやっていくかってとこなんですけども、今日はね、僕の人生の中でめちゃくちゃ重要だった本。で、これからもずっと使い続けるだろうし、ずっと家にある、もう何十年も家にある本5冊をご紹介したいと思います。はい、それではですね、1冊ずつご紹介していきたいと思います。で、1冊1冊のですね、思い出、まあ見てほしいところ、参考になるところ、いろいろお話していきたいと思いますんで、よろしくお願いします。まず1冊目はですね、ギタリストのための全知識という本です。これはまあ長い間僕の家にあったわけではないんですけども、ぜひですね、皆さんに読んでいただきたいなという一冊です。まあ、なぜかというとですね、結構ね、まあ見たらわかると思うんですけど、楽譜というよりかは文字の多めの本になっています。で、実際ですね、この養父隆さんという方が書かれてるんですけど、この養父さんはもう、すごくいろんなところで、活躍されているギタリストです。養父さんがですね、やはりこううまく要はプロアマ問わずですね、使えるような内容をシンプルかつもう具体的に、書かれていて、なんつったらいいんだろうな、なんかほらこのフレーズ弾いてみ、ほらなんかかっこよく聞こえるでしょっていう感じじゃなくて、マジで使える、なんかね。なんて言ったらいいの、メンタルの部分もそうだし、テクニカルの部分とか、やはりこの身体的な、日本人の身体的なこととか、イヤートレーニング、あとはですね、まあ、バッキングのアイディアの考え方、フレーズの考え方もですね、このフレーズを弾いたらいいよってんじゃなくて、フレーズっていうのはこういう風に考えて組み立てるもんだよとかっていうところがですね、めちゃくちゃ具体的に書いてあって、本当に参考になると思う。はい。今まで勘違いしてたこととか、思い違いしてるところというのをですね、きっちり直してくれるというか、より音楽生活というか、ギターライフがですね、楽しくなるんじゃないかなという一冊です。なかなかですね、なんていうのかな、話題になってるの僕はちょっと正直言って見たことないんですけど、こんなにいい本、ちょっとないかもしれないっていうぐらい、はい。これがある限り本は書く必要ないなって感じです、僕。はい。なのでね、ぜひ、見てみてください。おすすめです。はい、それではですね、2冊目に行きたいと思います。はい、こちらですね。以前、僕のライブでもご紹介したんですけども、バッハの譜面です。で、ソロバイオリン。無伴奏でもバイオリン1本で成り立つようにバッハが書いた曲ってやつなんですよ。で、これはですね、実は誰に紹介してもらったかというと、マイク・ターンさんにレッスンを受けた時にですね、紹介してもらって、それ以来ずーっと持ってます。そして、一回実家で紛失しまして、また帰りました。そうなんですよ。はい。で、まあ、これを練習されてる方というのは非常に多いと思います。要はその、バイオリンの独奏なんでですね、ギター一本でも演奏しやすいっていうのが一つと、コードトーンで、今、40歳から始めるスイープピッキングでやっております、コードトーンを中心に演奏されている曲がある。要はその無伴奏なんでコード感がわからないからこそ、コードトーンを使って演奏しているっていうか曲が書かれていたりするので、非常にコードトーンを覚えようとしている人にはですね、ありがたい一冊になると思います。ぜひですね、このバッハの曲、ぜひチャレンジしてみてください。いろんな人がね、ギタリストを結構チャレンジしています。なので、概要欄にね、リンクは貼ってありますので、そちらからご覧ください。3冊目はですね、僕の本をね、読ませてください。実際僕もずっと使っていますね。はい、このミュージックセオリーという本です。
はい。これは僕のウェブショップの方で、いわゆるその PDF 版として、販売されてますので、ダウンロードして、使っていただくという形ですかね。それを、まあ、製本化したような、ものになっています。今、持ってるのはね。はい。それで、どういう形になってるかというと、今日、この1時間やっていただきたいんですけど、1時間、最初はですね、インプット編ですね。皆さんに覚えてもらうことを書いてあります。1時間で覚えましょう。ね。そして、最後に、ちょっとミニテストというか、練習問題というか、書き込める欄があるんです。これまで全部含めた上で、インプット、アウトプット合わせて1時間で収まるように、内容がコントロールされております。それがですね、30項目に分かれていると。なので、30時間勉強すると、すべて覚えられるよと、スケールとかね、いろんなことが覚えられるよというふうになっています。なので、実際はですね、レッスンでさらに、深掘りするっていうことも、まあ、レッスンの中ではあるんですけど、まあ、深掘りせずにもですね、ただただどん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 やっていくだけでもかなり勉強になるんじゃないかなと。このシステムは本当にね、達成感もあるし、覚えやすいと思いますね。実際僕もこうやって覚えましたからね。実際の時間で言うと、僕は約半年ぐらいじっくりやった内容です。要は、まあ、1時間で覚える、1時間でアウトプットもするけど、やっぱりこう、反復練習も必要なんで、まあ、次の日も同じ問題を解いてみたりとかっていうことで約半年かかりましたけども、半年じっくり勉強するのにはちょうどいいんじゃないでしょうかね。いろんな本出てますけど、この練習問題というか、書き込める機能がついているのは多分僕の本だけなので、もし気になった方は、ウェブショップの方でご覧ください。はい。それではですね、4冊目やっていきたいと思います。4冊目はですね、リーディング、読んでいく方のですね、勉強に使えます。リーディングスタディフォーギター、バークレーのですね、多分教科書として作られてるんじゃないかなと思うものです。はい。で、もうとにかく徹底的に譜面です。で、先ほどご紹介したバッハの方もいいんですけど、やはりですね、曲になってるので、ちょっとこう、なんかポジションとかがよく分かってない人には難しかったりするかもしれません。まあ、意地でもやってみるっていうのもいいんですけどね。で、こちらはですね、すごいもう楽、何、音符だらけのように見えますが、意外とね、このポジションだけ、このポジションだけ、このポジションだけっていう風に、書かれてるんですよ。そのポジションでこういうコードトーンを使うには、このポジションでこういう音遣いを使うにはみたいな感じでですね、書かれております。なので非常にですね、自分の頭の中でどういう風にこのパートというか、このブロックを攻略していくかっていうのが分かりやすくなっているのと、やはりこの臨時記号ね、シャープとかフラットが突然出てくるっていうのにもですね、対応させるように作ってます。はい。なので、徹底的にやってみるのもいいと思いますね。あとはね、コードが書いてあるんですよ。で、ギター用のコードなんですよね。なので、ギターのコードに強くなるという意味でも非常にありがたい。ある意味だから初級向け、初心者向けというかね、なんです。こんな見た目ですけど。ぜひね、やってみていただきたいなと思います。はい。5冊目、最後になりますけども、まあ、この昨今、自分で打ち込みをしなければいけない、ね、作品を作るのにはですね、DTM とかですね、DAW を覚えなきゃいけないとか、アレンジを覚えなきゃいけない、ドラムとかベースとか、それこそですね、ストリングスとかブラスとか入れなきゃいけないんだけど、どうやって入れたらいいのかわからないと思ってると思いません、皆さん。結構悩んでるんじゃないかなと思うんですよ。そのためにあるのがこちらですね、ブラス&ストリングスアレンジ自由自在というこの本はですね、僕はめちゃくちゃ助かってますね。あの楽器って音域どこまであるんだろうとか、もちろんですね、そのブラスもですね、どういう風に組むかとか、あとまあ、いわゆるその、なんていうのかな、打ち込む時に、まあ、ピッチベントどうする、どういう風にやると生っぽく聞こえるとか、ポルタメントはどうするとかっていうこともですね、詳しく書いてます。はい。で、大体こういう風に楽譜で書くと、
分かれるかなとかですね、いろいろ書いてあるんですよ。本当にね、勉強になります。はい、管楽器とかね、ストリングスのことはね、なかなかこう覚えにくいですからね。というわけで、この本をですね、丸パクリしてアレンジしましたよってわけじゃないんですけど、こういう本をですね、参考にして僕もストリングスアレンジ、ブラスアレンジなどをしております。なのでですね、ちょっと参考までに僕がストリングスアレンジした日渡しともみさんのですね、曲を聴いていただこうかなと思います。いかがだったでしょうか。こういう風にですね、アレンジとかできるようになってくるので、これぜひですね、一冊買ってみるのはいかがでしょうか。はい、というわけでですね、僕の中で重要な5冊を今日はご紹介してみました。これらはですね、まあ例えば消失してもですね、また買い直すであろう5冊ですね。はい、というわけで、皆さんにご紹介してみましたが、いかがですかね。買ってみますあんまりなんかね、誰かに何かを買わすために YouTube やってるわけではないんで、非常に微妙だなとは思ってるんですけども、でもね、僕の中ではこれを持ってた方がいいなっていう5冊ではありますね。で、例えばですね、なんかまあ今やもう本当に YouTube とか SNS で結構調べようと思ったらいくらでも調べられるじゃないですか。なんで実際僕もなんか本を買うってことは本当に減りました。でも例えばですね、この洋服さんのギタリストのための全知識なんかではですね、多分この中の内容ってめちゃくちゃいいこと言ってんだけど、 YouTube で話すと再生回数絶対伸びないんですよね地味すぎてっていうか、真面目すぎてっていうか、エンターテインメント感は全くないんです。本音だし、プロの知識なんだけど、なかなか理解もされなかったりして、難しいことを書いてあります。っていうか本当に役に立つことが書いてあります。なんで、まあ、YouTube の再生回数とかと考えると、やはりなかなか皆さんこういうところには着手しにくい部分とか、まあ、例えばバッハの曲とかはね、まあ、なかなかもうほら、まあ、権利者もいますから、YouTube とかでは出せないとかもあるでしょうし、そういうことが利害関係というかね、まあ、そういうのもあるので、ネットとかでは語られないと思うんです、今後もね。なので、この5冊に関しては、買ってもいいんじゃないかなって思ってますね。はい。というわけで、この5冊がですね、皆さんにとって有益であったらいいなと願いつつ、今日は終わりたいと思います。というわけで、この動画が参考になりましたら、チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それでは。動画ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画はこちらとこちらになっております。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。